プラス AI ニュースラボ。2025年、日銀がついに利上げを決定しましたね。正直この資料をいただくまで、自分にはあんまり関係ない遠い話かなって思ってたんですよ。わかります。でも、読み進めたら、いやいや、これ自分の住宅ローンとか給料に直結するじゃんって気づいて、ちょっと背筋が寒くなりました。今回は、日銀が政府に渡そうとしている経済成長っていうバトンが、無事に渡るのか、それとも落としちゃうのか、そのあたりを資料と一緒に深掘りしていきましょう。そうですね。もう結論から言っちゃうと、これは日銀が30年近く続いたデフレっていう病気の、集中治療を終わりますっていう宣言なんですよ。集中治療。なるほど。経済をいわば一般病棟に戻すと。ただ問題は、体力が落ちてる患者、つまり今の日本経済がですね、急に普通の食事、つまり金利のある世界に果たして耐えられるのかっていう、これは結構大きな賭けでもあるんですよね。賭けですか。確かに、まずやっぱり私たちの生活への影響が気になります。資料にもメリットとデメリットがはっきり書かれてましたよね。一番直接的な痛みはやっぱり変動金利で住宅ローンを組んでる場合ですね。ですよね。はい。返済額が増える可能性がこれはもう非常に高い。かなりの人がこれに当てはまるはずです。一方で円高方向に進みやすくはなるので、今まで高かった輸入品、例えば食料品とかガソリンが少し安くなるかもしれない。そういうメリットも期待はできます。まさに両刃の剣ってことですね。でも資料を読んでると、その短期的な痛みの方が多くの人にははるかに大きく感じられるんじゃないかなっていう、そういう等も感じました。おっしゃる通りです。ローンの負担増に比べたら輸入品がちょっと安くなるメリットなんてもう吹き飛んじゃうみたいな。まさにそこがこの政策の難しいところで、個人の生活レベルで見ると痛みを強く感じる人が多分多いと思います。ただ、もう少し引いて経済全体で見るとまた景色が違ってくるんですね。なるほど。住宅ローンは上がるけど輸入品は安くなるかもしれないと、この個人レベルでの綱引きが日本経済っていう大きな船全体で見るとどういう動きになるんでしょう。株価が下がるなんて話も聞きますけど。利上げは一般的に株安円高を招きます。企業の借金のコストが上がりますから、株価にはどうしても下押し圧力がかかります。ただここで重要なのは、これって30年間散らかりっぱなしだった部屋をようやく大掃除し始めたみたいなものなんですよ。大掃除。わかりやすい。埃は立つし、一時的に足の踏み場もなくなるかもしれない。でもこれをやらないと、新しい家具、つまり成長投資を置くスペースが生まれないんです。その大掃除の先に新しい家具を置くのは、じゃあ誰の役割なんだろうと。資料だと、高市政権と日銀の間にちょっと緊張感があるようにも描かれていましたよね。そこがこの話のまさに核心です。日銀の植田総裁はブレーキをかけるんじゃなくてアクセルを少し緩めるだけと言ってますけど。これはもうはっきり言って政策のバトンタッチっていうメッセージなんです。バトンタッチ。その言葉資料の中でもキーワードとして何度も出てきましたね。はい。でも正直なところ、政府はそのバトンを受け取る準備できてるんでしょうか。資料の一部では財政規律への懸念もかなり強く指摘されてましたけど。鋭いですね。最大の懸念はそのバトンを落としてしまうことなんです。落としてしまう。もし政府がここで財政規律を緩めて国債をさらに発行したりすると、市場の金利が上がって民間の投資に必要なお金を政府が吸い上げてしまうっていうクラウディングアウトという現象が起きる可能性があります。それってつまり？せっかくの景気回復がそれでチャラになっちゃうかもしれないってことですね。ってことは日銀がどんなに素晴らしいお膳立てをしても政府が動かなければ全く意味がないと。そうなんです。これはもう金融政策だけの話じゃないんですね。その通りです。資料の表現を借りるなら、日銀は利上げで日本経済の土壌改良まではしましたと。でもそのつとに実行力のある構造改革っていう種を政府がまかなければ成長の果実は永遠に実らないわけです。なるほど。では最後にあなたに一つ問いかけをさせてください。資料では政府が実行すべき構造改革として労働市場の流動性向上とか岩盤規制の撤廃が挙げられていました。もしこれが本当に実行された社会を想像してみてください。あなたの仕事や働き方はどのように変わるでしょうか。そしてその変化の先に待っているのはチャンスでしょうか、それとも新たな困難でしょうか。